バローショッピングセンターでお買い物の皆さん、おはようございます。また、V ドラッグでお買い物の皆さん、おはようございます。幸福実現党でございます。今日はこの場をお借りしまして、幸福実現党の経済政策を中心にお話しさせていただいております。どうぞよろしくお願いいたします。さて、新聞やテレビで今、安倍首相が世界的な経済学の権威であられるところのグルーグマン博士などを招聘し、経済問題をヒアリングしているという話が流れております。これは皆さんはお気づきのことかと思いますが、消費税 10% を延期させるためのアリバイ作りだと言われております。安倍首相は消費税を 8% に上げる際、消費税増税しても経済成長はできると、このようにおっしゃいました。しかし、そのようにはならなかった。このことの言い訳、エクスキューズ、これをしなければいけない。今からアメリカの偉い先生方に話を伺うということは、経済を上向かせることを十分にさせなければいけない。このことが非常に大事なことであると私も考えております。そして皆さんも考えていただきたいんです。消費税増税で景気が上がるのか上がらないのか、このことが大変重要なことだと思います。幸福実現党はこう考えます。せっかくのアベノミクスで景気が良くなってきている。そして税金を上げてしまった。このことで消費が冷え込んでいるんじゃないでしょうか。私たちはできるだけ小さな政府にして税金を安くしていきたい。ですから消費税増税に反対の立場を取っております。しかし社会保障費やその他いろいろ税収が足りなくなる、このような問題も確かにございます。しかし増税して税収が下がってしまう、このことにまず皆さんお気づきになっていただきたいんです。カナダでは消費税を 7% から 5% に引き下げました。そうするとどういうことが起こったのか。消費が上がったんです。またよろしくお願いします。ありがとうございます。消費が上向いたんです。消費が上向いたらどういうことが起こったか。税収が税率を下げたにもかかわらず上がっていった、このような嬉しい結果になったんです。ですから幸福実現党は減税政策を中心に掲げております。それは経済に責任を持つということでございます。皆さんのお暮らし、年金暮らしの方、あるいは年金保険料を納めている方、今年初めて年金の額がマクロスライド制によって引き下げられました。また国民年金の保険料も600円以上
この4月1日をもって値上がりしております。今日皆さんこの場に軽自動車に多く乗られてきていらっしゃいますが、軽自動車の税金、これも相当額値上がりになっております。そちらには原動機付きバイク、スクーターが並んでおりますが、その税金も1000円から2000円、実に倍増しております。このような生活に直結する増税が行われながら、さらに増税に進んでいく。しかし、それを延期したことがさも自分の手柄だというような風潮は間違いなんです。安倍首相自身が消費税を上げられた。そして景気を冷やしてしまった。そのために税収が減ってしまうのならば、皆さんのお暮らしも大変厳しいことになってきておりますので、これはやはり責任を取るべきだと思うんです。政治家が誠実な言葉を語らない、何かごまかしたような態度で消費税増税を伸ばすのは自民党のこの成果だというような口調でもって選挙に突入するのは全く間違いであるということを私たちはまず指摘しておきたいと思います。幸福実現党はこれから皆さんの生活を守ってまいります。そして参議院選挙の時には釈良子党首が立ちます。なお一層のご支援を賜り、国政に送り出していただきたい、このことをお願いしまして、今日の凱旋活動を終わりたいと思います。本日はありがとうございました。失礼いたします。